どうも皆さんこんにちは。ですね、ここは研究データの利用や実験プロジェクトについて説明を、したいと。これここにいる方の、3分の1ぐらいは、この実際のこのプロジェクトに参加している方だと思うんですけども、そうでない方もいらっしゃるんで、そこを含めて全体を、私と中島さんで、説明したいと思います。でですね、そもそもその前にまさにその今日のテーマである研究データをどう扱うかという問題で、それと DOI をどう関わるかということを押さえておきたいと思います。まずこの実験プロジェクトをやりますよということは、もうすでに今、水野さんからあったように今世の中の、研究データに対する注目が増えてきて、でそれの研究データに DOI をつけたいねって話が出てきてる。でそれは後でご紹介するデータサイズの話とかがあって、それも日本でどう取り組むかっていうのを一つの取り組みとして、やろう。しかもジャパンリンクセンターでは最初に作ったシステムから昨年12月に新しいシステムに入れ替えて、この時にメタデータの種類を増やすことを、初めから、考えていて、その時に研究データ の異なるメタデータの種類の一つというふうに、用意してる。そこまでは用意したんだけど、その中をどう活用していくか、どういうふうにこれをやっていくかはこの実験プロジェクトの中で決めていこう。つまり、最初はここに書いてあるようにどちらかというとジャーナルアーティクル、雑誌論文に関して DOI をつける。でこれは実はクロスレフ、先ほどご紹介いただいたクロスレフというところがすでにもう1999年ぐらいからずっとやってきて、もう彼らが10年以上やっているのある種のノウハウがあって、それでジャパンに来るのは基本的にそれを真似することでできるんですが、できたんですが、研究データについては まだまだ試行錯誤的なところがあって、あると。だから一緒になって考えようというので、この実験プロジェクトが始まったということです。さて、それ で、問題はじゃあ研究データと DOI ってどう関係あるのという話です。なんです。で、ここにいる方の、どうですか、半分ぐらいですかね、その実際にデータを、今日いらっしゃる方の名簿を見ると、図書館関係の方と、研究機関、その研究データを扱う研究機関、あるいは研究者の方がいらしています。で、だから半分ぐらいの方はそのいわゆる実際研究データを扱っている方かと思います。で、ちょっと研究データが、要するに、お宝、大切なものですよね、研究データ。で、これを研究者はこれをひたすらやってるわけですね。で、だから、これにはコンテンツのもの、もちろんそのデジタルデータですが、何かのフォーマットがあります。これは当然ですね。で、研究者はこれ基本的にこれしか見てないわけですね。自分のデータをしか見てない。だけど、これでは困るわけです。つまりこれをどうやって流通させたらいいか。その時に重要なのが、いわゆるメタデータですね。メタデータ、これは要するにこのメタデータというのはそのデータに関するデータという意味で、このコンテンツは何ですよというお品書きみたいなものですね。で、それがもう書いてもらう。そうすると、この箱の中身が分からなくても、これは何のかデータで、とりあえず例えばサイズはいくつでとかね、そういうのが書いてある。で、これがあれば、その中身を知らなくても、箱ごと運ぶことができるわけですね。でも、今度はメタデータの勝手なメモ書きでは困るわけですね。皆さん勝手なフォーマットで見られてるとか、これがそのメタデータスキーマというところで、要するに、こういう項目を書いたら、みんなが例えばそれを集めて、目録が作れるわけです。でこのデータ、この箱にはこういうことが書いてあるっていうのは、図書館カード、もうちょっと図書館カードってこういう方はあまりヒントがないかもしれないですけど、そのカードのように、めくって調べることができるとで、これだけのまだ足りなくて、でこれでも要するに、いろんなところにこういうメタデータがあったら、これがどれがどれだか分からないか、これに ID をつけなきゃいけないですね。この要するにこれがいろんなところにメタデータが置いてあるんだけど、それが、それはメタデータが読めば分かるけども、それが一個一個どこにあって何個あるのかっていうのがちゃんと分からないと、これを今流通させようと思ってるんで、困る。で、これは ID が必要。これは識別が必要となるんですね。
だからメタデータをつける、しかもその、まあ、世界的にグローバルにその、グローバルに1位につけるような ID をつければ、こうすればこの、目録をまあ自由に交換してて、あのデータだよって言えるんだから、まあ、こういう、で、まあ、ここが、まあ、この上の部分が、まあ、まあ、つまりデータをスムーズに流通させる、その世界中で流通させるためには、単にそのコンテンツだけを考えちゃダメで、こういう上の部分を考えない。あ、さらにはもうちょっと下の部分もあって、どういうことかと、これどっかに入れとくわけですね。まあ、倉庫に入れとくわけです。で、この倉庫に入れとくの、まあ、倉庫まさにこれ、レポジトリ、そのデータリポジトリ。で、これを、ね、まあ、まあ、どこの悩みを置いてもいいんだけど、これが例えば、みんなが使ってるソフトウェアだったら、よりそのね、とか、じゃあ、うちも同じ規格で倉庫を建てて、うちの研究所に置きましょうねってことで。このレポジトリも、まあ、これは、重要な、要素となります。だ結局この、まあ、このコンテンツフォーマットのところ以外にそのメタデータ、メタスキーマ、識別値、それからレポジトリ、こういうものがいわば、共通化してその世界で、まあ流通しなきゃというふうになるわけです。でだからちょっと、見づらいですね。でそれぞれ、まあ、何が課題かというと、まあまあ、識別値は、まあ、その管理どうやってその識別値をどんな組織を管理するのかとか、その体制はとか、実際あるいは複数の ID がどう連携するのかとか、メタデータスキーマのレベルだと、まあ、メタデータをスキーマどうやって書くのとか、それからそれを収集したりするのが共有はどうやってやるのか、あるいは、スキーマ同士の変換はどうするのとか、メタデータはその、まあ、やっぱメタデータどうやって書くのとか、どうやって収集するの、あるいはメタデータ同士どう変換するの、あるいはリポジトリにおいては、まあシステムを開発しなきゃいけない。でそれをまあやっぱニーズに合わせたコミュニティに合わせた、リポジトリで開発しなきゃいけないよね。そんな課題があります。で、やっとここで、まあ、で、じゃあ、で、DOI はどこにあるかっていうと、もちろんこれはもうお分かりのところ一番上にあるわけですね。DOI。で、これがまさにそのグローバルにユニークな、識別値を提供するのが DOI です。で、もちろん DOI 以外で何でもいいんです。これは例えばライフサイエンス ID なんてそのあるドメインではそういうものがあったりしますけども、別に何でもいいんだけど、実はその、この、DOI が、比較的いい仕組みだと、そのまあもともと先ほどこちらにその DOI っていうのはその、割とその、論文ジャーナル論文電子論文を、まあ持続的にアクセスされる仕組みとして、まあまあ、発明されたものですけども、別に実はそれを気づいてみると、これでデータにつけてもいいなということに気づいたんですね。なので、まあ、別に DOI でなくてもいいんだけど、DOI が実はかなり有力な候補だということになっているのが今現状ということです。で、さらに、じゃあどうなっているかというと、まさにメタデータのスキーマーというのは、これがさ後で説明する、まあ、JALP のメタデータスキーマーとなって、で、メタデータ そのリポジトリというのがその JALP が管理するもので、メタデータスキーダウンと。これがその先ほど今、さっきの、ご説明あったその JALP にそのメタデータを登録しますよって言ったところ。でそうすると JALP 側でそれを、まあデータベースとして管理しますよ。で、ID はその、これはその DOI 共通として、まあ共有されますよ。で、後で説明するので、メタデータスキーマーというのはこういうものです。でただデータに関して言うと、まあ、我々より先行しているその、データサイト、データサイトがあって、まあ、データサイトはまさに、まあ、我々は、まあまあ、これ基本的に誰が作っても同じ構造になるんですけど、メタデータがあって、それで、まあ、メタデータのリポジトリがあってという こういう構造があります。でだからさっきその、ルートが違うのがありますよというのは、それ実はそのメタデータの登録されているリポジトリがどこに来るかということになるわけです。で、それが、まあそういうこういう行動だよということに、なります。これが、まあ、まず全体そので、研究データ流通における中で DOI あるいは JALP がどの位置に占めるかということに、なります。で、まあ、それで、まあ今のことのまとめですけども、まあ、要するにそうすると、まあ、要するにだから研究データに DOI をつけるということは、まあ必要だと。じゃあでもどうやってやるかということでまだ、手探り状態なんで、特に研究データの方が非常にこうバラエティーがあるなので、そこから、まあ、それは、まあ、まさにその
みんなで考えてもらいたいということで、この実験プロジェクトを始めたというのが、目的であります。はい、でここから先 の, その、実際に、プロジェクトの実際については、じゃあ今度は中島さんの方からご説明を。はい、ここから少し実務的な話になりますので、私、ジャパニーズセンター事務局をしております中島です。説明させていただきます。実施にあたっての方針と書いてありますが、あのプロジェクト公募によって参加期間を決定いたしました。で、現在そうやって進んでいるわけですけれども、公募の時にただしですね、公募一旦締め切りますけれども、期間後も参加希望があれば随時参加期間を追加できるというふうにしておりましたので、もしこういったイベントを通して、うちの期間もぜひこれに参加してみたいというような案がいらっしゃいましたら、現在この後からでも、それから少し様子を見てからでも参加できますのでご検討ください。それから参加期間の公募要件ですけれども、2つあります。1つは研究データに対する BOI 登録を希望し、本プロジェクトの検討に積極的に参加していただける期間、かなりなエフォートを割いていただいていると思っておりますけれども、積極的に参加いただけることをお願いしております。それから2つ目が JAL 会員、もしくは本プロジェクト終了後に JAL 会員になっていただけること。こちらは BOI をこのプロジェクトで実際に登録しますので、プロジェクト終わった後 DOI そういうちょっと管理できませんとかっていうことになってしまうと困ってしまうので、この DOI の持続性を担保するための要件として、この2番目の要件を入れさせていただいております。それから DOI の登録対象ですが、今回研究データということで実験データ、観測データ、調査データとしていて、DOI には DOI 登録期間はいくつかあるという話を先ほど、ありましたけれども、今回 JAL の DOI、それからデータサイトの DOI、 こちら JAL が仲介することになりますが、両方を対象としています。また成果物について、最終的にこのプロジェクトが終わった時に何をできることを目指しているかということで、計画書は作りましたが、最終的に報告書、それから JAL における研究データの登録ポリシー、研究データの登録手順書、こういったものができることを目指しています。つまりまだ先ほど武田先生が話にあったように、どういうポリシーに基づいて登録するかとか、手順をどうするかということがまだはっきりしていないということで、JAL のシステムとしては研究データ登録できるようにしたんですけれども、運用にあたってどうしたらいいかというのがはっきりしていないと。でこのプロジェクト終わった後には、新たに参画する機関、研究データに利用を登録したい機関にとってもポリシーを見るとやり方が分かるというようなものを作りたいと思っています。プロジェクト体制はこれはプロジェクト開始前にこういったものを想定した、わけですけれども、JAL の運営委員会というふうに、上にありますが、こちらの元で設立するプロジェクトということで、プロジェクトリーダーとサブリーダーの元で参加機関に活動いただくと。また JAL の事務局や、あと JAL に分科会があってコンテンツ拡大検討分科会というのがありますけれども、こちらの方でも支援をしていくという体制になっています。で実際何をやるかということですけれども、まず方式を検討しましょうということで、研究データに対する DOI 登録の方式検討、こちらは各機関でいろいろな事情がおありだということで、持っているデータが何かとか、それを登録するように何をするかというようなことをまず検討すると。で、次のフェーズで DOI の登録テスト、今出たこのフェーズなんですけれども、JAL へデータ登録、更新削除をしてみると。で、このフェーズではテスト用の DOI を使いますので、終わったら削除する、つまり何でもいいから登録してみるですとか、ちょっとおかしいけど登録してみるとか、異常系のテストができたりとか、そういったフェーズになっています。で、次に DOI の本番のものを使って登録する予定になっていますけれども、これを行った後、報告ですね、プロジェクトの中間報告、最初の報告書を作成するといったような活動内容を想定しています。で参加期間は原則として研究データに対する DOI 登録を実施していただくとしていますけれども、これは必ずしも必須ではないとしておりまして、データ実際には登録しないけれども、ポリシーの検討だけ
10月から実際のプロジェクトは開始しています。で、4ヶ月間計画の検討、まあ、先ほどありました計画書を作ったりですとか、あと勉強会をやったりですとかをやりまして、2月から AI の登録テストが始まっています。で、一番下にあの会合の予定も入れてますけれども、あのこういった形で会合をかなりの頻度で行っております。今回この2月末の対話競争場ということで、プロジェクトの外からもお話を伺ってこの活動に生かしていただきたい、ということで進めております。で、5月ぐらいから DUI の本登録を始めて、並行して報告書等を作成して、一通り19月末ぐらいまでプロジェクトが1年、かけて、行っていくというプロジェクトになっております。参加期間、公募によって、応募していただいた期間が、こちらの8期間9グループになります。ご覧いただくと分かりますように、さまざまな分野の重要な機関の方が参加していただいて、非常に公募の結果として広めかったと思って自分としては感謝しています。で、分野もさまざまですし、それから組織のタイプもさまざまといいますか、単独の研究機関のところもあれば、プロジェクトですね、例えば3番目の、NIR 様が代表になっているDSプロジェクトですとか、あと、6番目の情報通信研究機構様が、何機関か取りまとめているといったような複数の機関を取りまとめているタイプですとか、それから4番目の NIR 様は、機関リポジトリのデータを取りまとめているですとか、その運用フローもさまざまなものが入っていて、いろんなパターンをこのプロジェクトで検証することができるというふうに思っています。で、リーダーは、国立国境研究所の武田先生、それからサブリーダーとして情報通信研究機構の村山先生にお願いをしております。実際 の全体 DUI の登録フローですが、先ほども何回かご説明ありましたけれども、データの DUI に注目して少し大きく書いてあります。一番左に JAL 区間になって、そこが、今回その実験プロジェクトの皆さんということになりますけれども、上のフローは通常 の従来の文献のフローで、途中でクロスで飛んだりとかということになりますけれども、下の方の、フローが、研究データのフローになっています。で、この青い矢印が JAL の DUI、ピンクの矢印が、クロスレフですだったり、データサイトだったりの DUI の流れを表しています。で、研究データの方はこれがピンクの流れでもいいですし、青い流れでもどっちでもいいと。で、JAL の DUI を選んだ場合は JAL が、青い矢印で直接 INF に登録する、それから、データサイトの場合は、ピンクの流れで1回データサイトにデポジットをしてから、右の IU に、デポジットするといったような流れになっています。先ほどのメタデータスキーマのお話がありましたけれども、JAL のメタデータを定義するにあたっての考え方ですが、先行してデータサイトが、10年前から活動を行っているということもあって、原則としてデータサイトの定義に合わせています。現在メタデータスキーマ完全ゼロですけれども、3.1 への対応作業も行っています。ただしですね、可能な範囲ですが、JAL で対象としている他のデータ種別、元から行っているジャーナルアーティクルですとか書籍ですとか、ちょっと他の種別と合わせられるところは合わせています。例えば単語の付け方、それからこれは本当に日本特有の部分もありますけれども、複数言語の持ち方、日本語と英語複数言語の持ち方
URL の他にデータのタイトルですとか作成者、出版者、コントリビューター、起用者、出版者といったようなところがあります。あと、まあ、関連コンテンツですとかそういったもの、それから権利とか、位置情報とかですか、そういった情報を登録できます。でこれを見ていただくと分かるように、研究データっていろいろな分野があると思うんですけれども、その分野に特化したようなメタデータの項目っていうのはほとんど、ありません。でデータサイトの人とも話したんですけれども、やはりその、個別のその研究で分野に特化したような項目は持たないというのが方針でデータサイトを行っていて、まあ、どうしてもこの分野とこの分野両方使いますとかっていう、まあ、割とユニバーサルなものが出てきたときにこの項目を追加するというようなことで、例えばその実験条件とかそういったものはここ の項目には直接出てこないで、先ほどありましたのでリポジトリに行ってから初めて実験条件などがメタデータとして表示されるというパターンが多いです。それからここに、主題とかのそれぐらいありますけれども、そういったところで書いているデータセットも、まあ、それはデータサイトを見るとあるというような形で、まあ、このスキーマ自体は割と一般的な項目だけを持っているというもので、検討課題としまして、こういった検討課題をここで検討していきましょうということをあらかじめ用意して、プロジェクトの皆さんに少しどういうお考えですかということを伺って、ものをまとめたものについて武田先生の方からお話しいただきます。はい、また戻ってまいります。まあ、ここからで、要は、まあ、これは今日の議題でもあるし、まあ、これは、まあ、その先ほど申し上げたその、実験プロジェクトの一つの、アウトプットとなるそのポリシーの、として、ね、作りたいというところの、一体 何がその、課題になっているかということです。まあ、今のところその我々の方で考えたのはこんなぐらいの頭出しです。まあ、多分これだけではないと思うんですけど、今まですでにこれを始める前、あるいはこの今始まった後、こういうことが問題、だなというふうに思ったというところです。順に説明して、まいります。まずその、まあ、運用フロー、まあ、これが一番ある種の一番大切なところなんですけど、まあ、実際その、まあ、定常的にその用意登録をどういうふうに実現するのかというところに、です。で、まあ、いわゆるその先ほど言ったその時期、先ほど言ったそのいわゆる正解的な役割の機関が自分のところでデータを作って、で レポジトリに置いてそれを登録するという、まあ、非常に、パターン、これは出版社でジャーナルでも自分のところの出版物を自分が登録するという、まあ、クロスレブは大体そういう仕組みでやってます。でそれのパターン、まあ、これはまあ分かりやすいけど、いやその取りまとめ機関みたいなのがあって、まあ、例えばプロジェクトみたいなところでやっていてそれが登録するとか、そういう場合どういうその運用フローを作ったらいいのかというようなところをまず考えないといけないんです。でその時にそれは割と最初我々は簡単に考えてたんですけど、どうも相当難しいと。どういうことかというと、結局そのデータのライフサイクルみたいなのを考えないといけないということに、気づいたわけです。どういうことかというと、要はその、まあ、データを要するに、まあ、作りました、で作って保存して、それから先ほど言ったメタデータを作って、あるいはまあ場合によってはデータ修正してメタデータも修正するとかで公開します、あるいは最後破棄しますとか、まあ、データ DOI 登録とか、こういう異なる役割があったときにこれを誰がやるのかというときに、結構いろいろ違ってきそうだと。まあ、データ作成するのは研究者しかありえないですが、データを保存するのは研究者か、あるいはその、いわゆるリポジトリ、大学みたいなところで言えば図書館というような、そういう、部局が入る、こともあるわけですね。いわゆるリポジトリ運営のところがやる。で、メタデータを誰が作るかというと、これはまあどちらかというとアンドで、まあ、研究者と、まあ、担当で作るか、研究者とその図書館とそのリポジトリ担当者が作るかというあたりで、
で、まあ、データ修正、これはまあもちろん研究者がいるわけですけど、メタデータ修正も同じくメタデータを作ったその研究者と、まあ、図書館とかレポジトリ担当者、ね、でそのデータの公開化、要するに公開する、保存して公開するというのは、これは、まあ、そのレポジトリの人がやる、あるいはその場合によってはその、研究機関で、まあ、別のそういう仕組みを持っている場合、そこが通じて出すということになりますね。でこのあたりになるとその、まあ、あるいはその先ほど言ったその取りまとめ機関みたいなのがここに入ってくると。でまあデータ破棄するという問題は、まあ、これ原則その、まあ、もちろん我々がその、まあ、データ DOA 自身は、破棄という考え方がないんですけど、まあ、データ自体が消える、要するに破棄せざるを得ないみたいなのがあります。そういう場合誰がやるので、まあ、実際に DOA 登録する。でこういうところ一体どういう誰が実際担当者になるんだろうかっていうのが多分いろいろケースがありそうだと。でこれが一体だから一体どういう運用フロー、こういう人で絡んでどういう運用フローを作ればうまくみんななるんだっていうのを考えなきゃいけないということが、あります。でこれすでにその、メタデータとかで質問があった時に、その例えばメタデータ その、クリエイターに当たる部分は誰なんだとかいう話になるんですね。これはまあ普通に考えれば、まあ、研究者かもしれない。でも研究者のさらには、いや研究者自身か、いや研究、補助者がいたりするんですね。データ管理、研究プロジェクトのデータ管理する人、どっちなんだと。で本当 の、 その、研究をそのデータを生成したのか、データ保存を担当した人の角度かと。そういうところもうなぎにあるわけですね。で、こういう問題があります。これはまず1点。であと、そのデータ、あと DOI の登録データに、まあ品質保証みたいなのがあるのかっていうんですけど、まあ、これは、まあDOI 自身はこれは何度も断るとに強調してますけど、今までも DOI って別に何らその品質保証はないんですよね。これは、DOI の話をするたびに私してますけど、今までクロスレフっていうところ、ほとんど 90% がクロスレフっていうところが出してる DOI だったんですけど、クロスレフは、まあ、いわゆる出版社が会員で、出版社の 出版したその論文についている、まあ、それだけなんですね。で出版社って別にそのいい出版社とか悪い出版社とか、要するにクオリティが高い出版社だけが登録されるクロスレフに登録できるわけじゃなくて、出版物でちゃんと定期的に刊行されてるものであれば、誰でも会員になれるわけです、クロスレフ。なので別にクロスレフが何かそのいい論文誌を査読選んでっていうのを入れてるわけじゃないんです、ね、なのでそこはちょっと今までもその何度も言いますけど、 DOI は別に何らかの DOI ついてるからといって何らかのそういうねスクリーニングかかってるわけじゃないんです、ね、でましてデータが入ってくるとよりその辺が分からなくなります。しかしでもなんかどっかにラインがあるんじゃないか、 DOI 登録にこうすべきラインってどっかにあるんじゃないか、この辺はある程度こうガイドラインと決めなきゃいけないねっていうのはあります。あるいはその何か印をつける、そういういわゆるちょっとこれはまあメタデータの問題にもありますけど、そのそういう印をつけるべきなのか、例えばこういう査読したあったものはそうすべきなのか、なんかそういう印をつけるべきなのか、ちょっとその辺は大きいのですね、うん、あとプレフィックスの割合で、これはですね、これはちょっとテクニカルな話なんですけど、プレフィックスっていうのはその先ほど一番最初に DOI説明したときに、その頭の部分で、あれは原則その今まではパブリッシャーというところがあって、パブリッシャー、要は、こう出版であれば本当に、まあ、パブリッシャーイコール日本語で出版社ですね。出版社です。ただ、まあ、データの場合、そのパブリッシャーって誰なんだってことなんです。これまた頭の痛いことで、その大学なのか、いや大学の一部局なのか、あるいはプロジェクトなのかとかいう話です。で我々としてはプレフィックスはそのいわばそのメタデータあるいはそのデータそのものをの要するにデジタルデータをアクセス可能にしてくれるその、そういう基盤を提供しているその、責任者が、まあ、プレフィックスが持つべきだろうと思っていますが、それをどの辺に置いたらいいのかは、出版物よりも自明じゃないとデータの場合ここどうするかということがあります。これちょっとあんまり細かくなるので後でもし詳しい議論だったらまた話したいと思います。まあ、それがあります。それから、これ DOI とってすごく重要なことなので、その
DOI がつけるというのは、持続的なアクセスということを期待していると。先ほどの一番先の例だったように DOI というのはその、むしろ、まあ、データの置き場が変わってもちゃんとアクセスできるようにっていうそういうふうな仕組みを用意している。で逆に言うと、でその DOI の使い方としてはやっぱりその論文の中でそのサイテーションとして使う。でサイテーションとして使うのが、まあ、一つ一番大きな使い方です。その時にサイテーションの先が消えちゃったら困るわけですね。で我々その DOI の仕組みはそのアクセスするところを維持しようとします。でも当然アクセス先にデータがなくなってたら困るわけですね。じゃあそれは どうやってこの持続性を、まあ担保したらいいんだ。でつまり、次元のプロジェクトなんかあった場合、じゃあデータプロジェクト終わった後データどうするの。でこれはまさにこれはどちらかというと、まあ、DOI というよりは、まあ、やる研究データの取り扱い方自身の問題ですね。まあ、今そのまさにその研究データはそのオープンにならなきゃいけないというか、まあ、世界中で議論したときに当然そのオープンになっているということは将来にとってアクセスが担保されるということですけど、これどうするんですか。で我々 DOI としても直近はその時実際なくなったら困るので何とかしてねって逆にあるんですね。で、まあ、取り下げの方針については、これは、まあDOI のポリシーとしては、まあどうしても、まあ、原則その出版物の世界は原則ないんですね。そういうの取り下げというのは、まあ、どうしてもでどうしても、まあ、あった場合はその、例えばランディングページ最初のページだけ残してするというのが、まあ、望ましいです。 でもそういうことを誰がメンテナンスしてくれるということですね。であと大きいのはその DOI 登録の流度というので、これはそのこれはもうつまりどんな単位で、DOI をつけたらいいのか。さっき何度も言ってる出版の場合はその単位というのは自明なんですよ。論文一個一個とかで、あるいはまあ論文以外にも実はまあ雑誌そのものとか雑誌の冊子もつけることができるんですけど、そういう単位というのはあと自明です。まあ別にいわゆる見えるもののアナロジーでだけ分かれるんだけど、データはまあもはや見えるもののアナロジーではできないので、どうしたらいいで、実際これは今現状データサイトでもいろいろバラバラです。図1枚についていることもあれば、データセットに1個についていることもあります。で、だからじゃあ我々どうしたいの、どうでやり、あるいはつけたい人がどういうふうなことを考えてつけたらいいのかというのを、あるガイドラインやポリシーを読めなきゃいけないねということになります。で、一つのヒントはやっぱりその引用ということで、そのやっぱりデータを、このデータをその論文中で使ったときに、サイテーションするときの単位というのは一つの考え方です。だからこれだって、まあ、それだけではないと思いますね。それ以外のケースもあり得る。で、それはどうするか、この、まあ、議論なんです。ここも、まあ今はその問題の頭出しということで中身には入りませんけど、そういうことがを当然、別に一個に決める必要ないんだけど、ある程度ガイドライン的なものを決めないといけないねってことがあります。それから、まあ、ランディングページ、ランディングページっていうのはその DOA が、であったものがピョンと飛んだ最初に見えるページです。で、DOI の仕組みは、まあ、今既に使っている人は分かると思うんですけど、DOI、IDF とか、そこが何かデータを見せて、そのメタデータを見せるようなページに飛ぶわけじゃなくて、もうダイレクトにその出版社のページに飛ぶというのが仕組みです。つまりそれをランディングページなんですけど、まあ、当然データもランディングページがあるわけですけども、ここに何を書いてほしいかみたいなことをある程度決める必要があるんだ。これも、まあ論文の場合は自明だったんだけども、やっぱデータの場合は自明ではないので、その辺も決めなきゃいけないよね。あと、まあ、データ公開非公開もどうやってその、ここに書いていけばいいかなと思います。DOI については、いわゆる、DOI イコールそのオープンではないです。実際出版物今までの DOI もいわゆる 有料の、論文にもちろん DOI ついてるんです。だからでもランディングページ、最初のページまで行って、その先本部見たければ、ここをプチッと押すと、その、課金というか、まあ、お金が払えって言われるページがあるんですね。それは全然構わない。だから、データも別に構わないんですね。だから、別に、例えば、全員に公開するデータがなくても、DOIつけると構わない。ただ、それが明確に分かるようにしなきゃいけないねっていうのはあります。あと、まあ、まだいろいろあるんですけど、まあ、研究、その、あとはですね、もうその、さらにその先ほど の、まあ、流動にも関係するんですけども、結局研究データっていろいろ特性があるんです。それにその特性どうしたらいいか。例えばその、バージョンがあるようなもの、そのどんどん変わってくるようなものは
どうするんだ。でここにはまあちょっと、まあ、我々が考えている原則書いてありますけど、まあ、例えばデータ追加したら別 DOI にすべきだよね。でも、まあ、長期観測の場合は例えば、キーワードで年単位なら年単位でとか DOI つけるのかな。でまあそのであとはその、そのデータの経理の追加等は、まあ、例えばバージョンとして書いておくのかねとか、そういうこれがまだ未決定なところです。でそういう更新はそのランディングページに書いたらいいよねということもあります。で場合によってはその1つの DOI に、2つのデータセットが、アクセス可能になるということも、あるその更新前と更新後みたいなそういうページがあっても、いい、まあ、これ DOI の今までの DOI でもそういうケースはないわけではないんですね。だからそういう、まあ、ただそういうのどのぐらいどういうふうにしたらいいかっていうのをやっぱり決めないといけない。まあ、もちろんその本当にそのこれもう固定したデータだけ使ってればDOI使ってればそんな問題は起こないですけど、まあ多分皆さん多分いろんなデータを使ってるとそうはいかない。でそこをどのぐらいしたらいいか、あるいはそのデータ量が非常に多い、まあデータ量が多いとかのデータ その項目が非常に多い場合どうしたらいいかなんていうことも、また考えないと。まあ、あとは一番あとはもちろんこの作る方じゃなくて使う方の問題、まあ、どんなそれはまあやっぱり一緒に考えてもらいたいところで、先ほどから引用っていうのは一つの論文から引用されるって一つ言いました。でそれ以外は DOI をどういうふうに使うのか、いや期待されるのか、そういうこともでオープンな場面で議論していきたい。逆にそれによってまた求められるのが変わってきちゃうかもですね。我々がその今まで そのジャーナル その DOI のから発想が来ているので、そういうふうに思い込みで言ってる場合があるんですけど、それはぜひその、いやデータだったらこういうね、こういう使い方があるみたいなこともぜひこう後の後半の場でね、こう話を、議論していきたいと思っています。まあ、こういうことを、まあ、今日一日、まあ、あといろんな方のプレゼンの後最後ディスカッションの時間がありますので、そこで、まあ、こういうことを議論していきたいなと思っております。はい、以上です。